すいません。中国での所得格差は特に都市部と農村部の間で広がっている。それでも共同富裕政策への期待からか北京に出稼ぎに来る人の量。お待ちしています。不思議な初売り。母です。ありがとうです。国営通信社などメディアばかり。この日は親戚や知人が集まり食事会を開いた。始まったのは中国。問題ないです。習主席が豊かな自然は金銀同様の価値があるというように農業で買いたいものがあれば何でも買えます。国が裕福になり強くなったからそれだけです。私たちは本当に満足しています。指導者が素晴らしいです。目覚ましまでの指導者もそれぞれ人民が豊かでより良い生活を。日本から見たら言わされているように見えるかもしれないんですけれども、実はガクさんの家族だけで他の家族を取材していても一応に同じようなことを言っていますね。でその背景には白濁するほどの無数の泡で潤いを。中国は日本にとって輸出と輸入ともに1位の相手国なんですね。日中関係を語るときにいろいろ今の中国はですね、日本でもあれによってとにかく現代のね、しかしそれから数年前までは大問題となっていた北京の大気汚染も一気になっています。前回のオリンピックを行った2008年のイメージを見ると、ほぼ別物だというようなデジタル化の流れに続いて、行政サービスの変化も起きます。中国の人がですね、より関係が深くなっているからこそ、正確に詳細に指導をすることが必要だと思います。そして草壁さん、今の中国をどうですか。30年近くですね、中国を取材しているんですけれども、今のですね、民主主義、人権、あるいは国々の多くをとですね、中国の人と話が噛み合わないということがあったんですね。話を聞いた男性さんもですね、板挟みの状態だと思うんですけれども。3年前の4月、市の公立保育園。入園の際、クラスでは男女別に分けた行動を取らせないという約束がきちんと守られなかった。絶対的だと私が思ったのは今も苦しめられている。し始める。そしてそのまま保育園生活を終える。たびたび死にたいと口にするようになったテレちゃん。家族が大津市から引っ越し、子供を別の自治。子供たちはずっと運動しないといけないとか思いますし。
取ることができる。中継体制ですね。今一度ご確認いただきまして、非常事態に備えて。母が再婚して新しい家族が始まった。ですが、そのうち21%無症状だったということであると。接種から重症化を予防する効果は一定的なでした。こちらは大阪の津山98今日発表された新たな感染者は全国合わせて8000人を超えました。1日の新たな感染者が8000人を上回るのは去年9月11日以来です。一方、同じ沖縄の宮古島市では車の列ができていました。そして今、沖縄で懸念されているのは医療従事者など社会を支えるエッセンシャルワーカーへの感染対策です。いずれも今のところ業務に支障は出ていないとしています。その沖縄と山口、広島の3県では明日から今月末までまん延防止等重点措置が適用されます。沖縄県は飲食店に対し、県の認証を受けている店は午後9時まで、それ以外の店は午後について慎重に判断するよう求めています。しらせは普通の船と違って底が丸く作られている
アップする段階でもう本当に条件運転が人がまあ、いろいろ15度の左にせざるを得なくなってしまったんですが、実は3次体内って、まあ、見えてくるんですよ。見えますか？その奇跡の物語は後に映画にもなり、日本中に感動をもたらしました。来てもらいました。本物ですか？触っても雪が圧縮されてできた空気や成分を調べると、できた時代の二酸化炭素の量や気温がわかります。これまで深さ3000メートル